小町がやってきたぞ。おや、後ろの声はなんだ。よーし、開けてみるぞ。それ。あ、なんか入ってる。よーし、開けてみるぞ。それ。トミカハヤブサドクターイエローがあったぞ。おやおや、また何かあるぞ。これは誰だろう。よいしょ。誰だ。これはエドワードだ。じゃあこっちのも見てみよう。これは誰だ。誰だ。これはヘンリーだ。よし、次の場所に行くぞ。そう来たのは500系新幹線だ。おやや、下の方から来たのはケンさ。左から来たのは赤い車なんだ。これはジェームスだ。小町が走っていくぞ。次に来たのは踏切だ。お、後ろに何かあるぞ。よーし、まずはこれから見てみよう。何が入ってるかな。これは翼だね。次は出てきたのはこれはパーシーだ。まだあるぞ。よいしょ、これはツバメだね。新幹線とパーシーだろ。よし、次はこれを見てみよう。これには何が入ってるのかな。まずはパンダの黒潮だ。そして2つ目はこれはミヤだ。3つ目はこれは成田エクスプレス。まだ奥の方に何かあるぞ。これは何だろう。開けてみるぞ。よいしょ。入ってたのはこれはカプラのトーマスだ。そして次はこれはなんだ。これはジェームスだね。ここにはないから次に行くぞ。さあ次は何があるんだろう。もう踏切かも。誰か来たぞ。また何かやってきたぞ。踏切で事故が起きたぞ。さあ次に行くぞ。踏切をゴードに渡るぞ。反対側から出てきたら次は交換線の電車だぞ。次は透明な速さだ。次に来たのは洗車場。洗車場を通るぞ。来たのは京成スカイライナーだ。よーし、もう一回。今度は飯田向けの会議だ。よーし、もう一回。今度は何だ。これは何だろう。開けてみるぞ。以上。これは小町の中間車両。そしてこっちの方はなんだ。EV。出てきたのは木製のトーマス。こっちはパッチ。中間車両があったぞ。よーし、これあとは後部車両だけだ。洗車場を通過するぞ。さあ次へ行ってみよう。駅にやってきちゃったぞ。何かあるぞ。これなんだ。小町の後部車両だ。これで全部揃ったぞ。なんだな。来たのはゴーンだ。これは500系の新幹線だ。またなんだな。今度は白だね。次は N700 だ。来たのは小町。楽しんでもらえたかな。それではまた見て。バイバーイ。